ビットコインをはじめ多くのコインがね、結構暴落に向かいそうになってきました。今日は、そんな状況を、伝えつつ、時価総額30位以内のコインを、全部見てですね、どれぐらいまで落ちるのかみたいなところをね、ちょっと分析していきたいと思います。このチャンネルでは投資について毎日配信してますので、資産増やしたい方はチャンネル登録お願いします。はい、じゃあ早速いきますね。今12月30日の日本時間の夜なんですけども、結構ビットコインとかね、やばい感じになってきていますよね。やばいっていうか、想定内ではあるんですけど、ちょっと三角形をこう描いてるものに対して、下に抜けそうになってます。4万1600ドルですね。で、ここ抜けてきたらちょっとね、悲観売りとか、ロングの、ロスカットとか巻き込んで大きくね、下に下がる可能性もあります。で、ファンダを見てみると、利確加速化とビットコインマイナー24時間で180億円相当のビットコイン売却ということで、マイニング業者の利確が進んでいるようなんですね。ただね、今ね、ビットコインのガス代は高い、手数料収入が高いので、売るような場面ではないんですね。むしろその儲かっているので、蓄積したいところだと思うんですけど、年末に向けてね、その納税資金を確保するとか、そういう意味でも、売っておきたいマイニング業者がいるのかなというところですね。そんな感じでちょっとね、ビットコインから、売りが加速しているような状況で、まずビットコインからね、見ていきたいと思うんですけども、今ね、4万1600ドルで、この紫の、線のサポートにあるところなんですよね。ただね、移動平均線が、50日移動平均線が4万ドルぐらいのところにあるので、そこも一旦サポートになる可能性もありますし、そこを割ってきたら、3万5000ドルぐらいですね。そこが、100日移動平均線があるところになります。で、その下で言うと、週足とかを見ていくと、結構下なんですよね。2万9000ドルぐらいまで、落ちる。ここまで落ちるってことはあんまないような気がするんですけど、その前にね、3万2000ドルのサポートがあるので、どんなに落ちても僕は3万2000ドルは守りきるんじゃないかなと思います。ビットコインは半減期ももうあるので、落ちてもね、結構買われていきやすいと思うんですよね、クジラにね。そういう意味では、さっきの週足レベルっていうよりは、日足の3万5000ドルぐらいまでのところとかね、勢い強かった、その3万2000ドルのあたりとかは、いい買い場になってくるかなと思っています。はい、じゃあ、イーサリアムですね。で、イーサリアムが、2270ドルなんですけども、せっかくね、2400ドルまで上げてたんですけど、ビットコインに引きずられて、ずるずると落ちてきていて、もともとあった三角形の中にね、食い込んでしまっていると状態で、こっちもね、日足のやっぱ100日移動平均線1900ドルぐらいまでの下落とかは想定するべきなのかなと思います。押し目買いしたい人は、そこがちょっといい買い場になるかもしれませんね。はい、じゃあ次ね、BNB ですね。で、BNB も上げてたんですけど、直近、結構パンと跳ねてしまって、今、利確の売りが先行しているような状況ですね。で、これもやっぱりね、移動平均線のところまでは、落としそうだなというのはありますが、250ドルとか235ドルに移動平均線があるので、それぐらいまで落とすか、あとはもう斜めの、線がこうずっと効いてきたので、そこにタッチするあたり、260ドルとか、その辺ぐらいまでの下落は想定した方がいいかなと思います。次、ソラナですね。ソラナもやっぱりね、勢いよくかなり上げてきたので、ずるずるとね、結構僕の、予想通りずるずるね、落としてきていて、押し目買いがしたい人は、もうちょっと待ちたいところです。101ドルなんですけど、多少ちょっと変わりながらこう反発してきてね、落ちてる状態なんですが、これもやっぱり結構勢い強くどっかでね、ドーンと来そうですよね。で、ソラナはちょっと移動平均線との乖離はかなりあるので、50周線が70ドル、100、あ、100、50日線が70ドルで、100日移動平均線50ドルなんですね。で、そこまで勢いよく落とすかっていうと、ちょっと今のソラナのファンドとでは微妙だと思うんですけど、
まあ、80ドルぐらいとか、まあ、50日の平均線にタッチするその70ドル台とか、まあ、そのあたりがいい買い場になりそうでしょうね。じゃあ次は XRP ですね。XRP は、あんまり最近大きな動きがないので逆にあんまり下に落ちそうな感じでもないんですけど、まあファンダ的には結構弱いので、まあ、下にズルズルっとね落ちそうな感じはしています。はい、今ね 0.61 ドルなんですけど、まあ、移動平均線の2つのねあの間にありますね。100日移動平均線と50日移動平均線の間にあって、まあ、これは移動平均線も下に突き抜けて、まあ、下のこのねチャネル見の加減ぐらいまでは、まあ、想定した方がいいと思います。 0.5 ドルですね。70円台とかっていうその辺ぐらいまでの下落はありそうかなと思います。はい、次カルダノですね。 0.59 ドルです。今ね高値圏で、まあ、持ち合い状態にあるんですけど、これも、まあ、とりあえず三角形を描いてる間は、まあ、結構上行ったり下行ったりすると思うんですけど、まあ、ちょっとねこの三角形を下に抜けてくるとストンと落ちてくる可能性も高くて、まあ、落とす場合100日移動平均まで落ちそうなので、まあ、0.5 ドルとかあれじゃない 0.38 ドルとかですね、まあ、0.4 ドル付近ぐらいまでの下落は想定した方がいいかなと思います。次がアバランチですね。アバランチも、まあ、結構今年ねパフォーマンスが良かったコインの一つなんですけど、まあ、逆に上げてしまった分ちょっと今下にね、まあ、結構勢いよく垂れてきてる状態で、まあ、50ドルぐらいから今ね38ドルぐらいまですでに 20% 近く下落してるわけなんですけども、これもね勢いがつくとちょっと怖いですよね。うん、勢いついて、まあ、30ドルのところに 50MA があって100MA が、まあ、21ドルとかになるんですけど、まあ、最悪この21ドルぐらいまで落としてくる可能性があるので、まあ、買いたい人は、まあ、そこが買い場になるかなと思います。あと同時ですね、まあ、同時は今年はあんまりパフォーマンスは良くなかったというか、まあ、ミームコインなんで、まあ、ミームコインブーム来ないと大体あんま上げないんですけど、0.89 ドルですね。で、まあ、高値圏からズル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 落ちてきている状態、これも多分ね下の段に落ちてしまうんじゃないかなと。その場合また 0.6 ドルとかってところに戻ってくる、まあ、全戻するっていうことも想定していかなきゃいけないと思います。で基本的にまあミームコインなんで僕はねこれに投資するっていうのはおすすめしてません。はい、ポルカドットですね。ポルカドットも今年ねパフォーマンスいまいちでしたよね。まあ、エイダもドットもいまいちだったと思うんですけど、まあ、3.5 ドルぐらいから今年 9.5 ドルぐらいまでということで、まあ、3倍近くは上げたんですけど、まあ、今高値圏で結構勢いよくこう垂れてきてる状態で今 8.1 ドルなんですね。でこれもまあちょうど3段ね3段上げみたいな感じでボンボンボンとなって、なんかここから調整来そうな感じなんですけど、移動平均線ぐらいまで落とすんだったら、まあ、5ドル台、まあ、それぐらいまでは、まあ、落とした方が綺麗なのかなとチャート的にもね。であとトロンですね。トロンはなんかよくわかんないんですけど、なんか結構市場最高値からの距離ももう近くて、まあ、今年っていうかまあ22年ぐらいからもじわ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 上げてきてて、ね、まあ、大底がまあ 0.47 ドルとかなんですけど、今ね 0.1 ドルなんですよね。チャネルの下限のタッチぐらいまでは、まあ、ありそうだなと、まあ、0.85 ドルとかね、まあ、それぐらいまで、まあ、そんなに下落率は、ね、大きくはならないんじゃないかなとこれは思います。13位トロンを割ってポリゴンですね。ポリゴンも、まあ、今年の、まあ、後半はね結構ファンダ的には良かったんですけど、まあ、まあ、結局イーサリアムのレイヤー2っていうところはあるので、だったらまあレイヤー1に投資した方がいいんじゃないっていうのは僕はねちょっと思ってるんですよね。まあ、大底から2倍ぐらいしか今年上げていませんよという状態で、まあ、大きな下落が来たら、まあ、下手したらまあ一番大底のまあ 0.49 ドルぐらいまで、まあ、全戻しとか、まあ、それもあり得るかなと思いますね。まあ、上げがね弱いのでどうしてもこれはね、まあ、下がった時は結構全戻し系になりがちと。はい、チェーンリンクです。でチェーンリンクもまあ今年割と良かったですね。あのビットコインとか、まあ、イーサリアムと比べるとまあ上昇率は結構高かった方だと、いうことなんですけど、まあ、大底が5ドルで、
まあ、上昇、一番上がったところがまあ18ドルとか近いんですけど、まあ、今高値圏でちょっと持ち合い状態ですよね。高値圏で平行チャンネルみたいに描いているので、まあ、この平行チャンネルをまあ下に抜けてくるようなことがあれば、まあ、勢いよく落ちてくることになるかなと思います。うん、そうすると、まあ、やっぱりこう12日同平均線とか100日同平均線をぶち抜いてきて、下のね紫のこの平行チャンネルのまあ9ドルぐらいまでとか10ドルとかぐらいまで、まあ、落っこちる可能性があると思います。まあ、今15ドルなんで、まあ、3分の1ぐらいですね。はい。じゃあ、トンコインです。トンコインはね、今年本当微妙でしたよね。新しいレイヤー1のコインいろいろあるんですけど、トンは本当にパフォーマンスが悪かったと思います。うん。まあ、結局1ドルからこの3ドルぐらいのところで、まあ、三角持ち合いみたいになっちゃって、上行ったり下行ったりして、なかなかね、上げきれない。感じだったんですけど、まあ、それがまだ継続するって風に考えていった方がいいかなと、まあ、落っこちる場合はまあ下手したらまた、三角形の下限の 1.2 ドルとかね、まあ、それぐらいまで落とすかなと思っています。柴犬です。柴犬も今年本当に微妙でしたね。大底からの上昇率はだいたい2倍ぐらいしかありませんので、まあポリゴンとか同時とかと同じように、まあ、大きな下落が来ると全戻し系になるかなと思います。でそうすると、まあ、やっぱり0.5つの600とか500とかそれぐらいのまあ大底になってくるかなと思います。はい。あとユニスワップですね。時価総額19位ですね。まあ、ユニスワップはまあ DEX のユニスワップのまあガバナンストークンなので、なんかあんまこれといってこう買われるような理由もないと思うんですけど、まあ、DEX がまたね最近復活してきているっていうのがあるので、まあ、その影響で多少上げ下げはあるかなと思います。大底がまあ4ドルぐらいで、まあ、8ドルぐらいまで上げましたよということで2倍ぐらいしか上昇してないんですね。なので、まあ、落ちてくると、まあ、100日同平均線がある、まあ、5ドル台とか、まあ、あるいはそこも下にぶち抜いてくるんだったら、まあ、結局4ドルぐらいにまあ全戻しっていう風になりそうだなと思います。ライトコインですね。まあ、ライトコインは僕はまあオワコンのコインということで一つ挙げているコインなんですけど、まあ、バブルが来ても、まあ、結局前のバブルの高値ぐらいで売られちゃって結局また全戻しっていうのを繰り返しているので、まあ大きな下落が来たらまたその大底ぐらいまで戻るんじゃないかなというふうに思ってます。次ね、ビットコインキャッシュです。ビットコインキャッシュね、直近ね割と高値圏にいましたね。ただちょっとチャートちょっと変に崩れ気味というか、なんか上行ったり下行ったり結構乱れ気味な感じなんですけど、まあ、落ちてくるとこの下限というかこのねチャンネルのまあ下限の200ドルぐらいまではまあ落っこちる可能性があるのかなと思っています。はい。時価総額23位インターネットコンピューターですね。まあ、この辺からちょっとあんまりね、人気はないとは思うんですけど、まあ、たまにチャート分析してくださいって言われますね。これもこれ今年結構ね上げたんですね。3ドルから、まあ、12ドルまで4倍ぐらいになりましたのってことで、まあ、ビットコインの上昇率よりも意外と高いということなんですけど、まあ、今かなり移動平均線と乖離してますよね。これも100日同平均線ぐらいまでは、まあ、落とす可能性が結構高いので、まあ、それを例えば1月とかに落としてくると、まあ、やっぱり5ドルとかね、まあ、今9ドルなんですけど 9.9 ドル5ドルと、まあ、半値ですよ今から、まあ、それぐらいまでの下落は想定した方がいいかなと思います。次が、24ドルの、コスモスアトムですね。アトムね、最近あんまり人気なくなりましたよね。なんか21年ぐらいは割と人気あったんですけど、まあ、確かにね上昇率もかなり微妙で、まあ、大底が6ドルで、高値圏が 12.5 ドルなんですね。で今10ドルで落としそうになってて、まあ、ちょうどチャート崩れてきてるような状態、この上昇トレンドにタッチしていて、まあ、そこ割ってきたらズドンと落としそうな感じなんですよね。まあ、その場合は、うん、多分、まあ、6ドル7ドル付近の大底まで落っこちるんじゃないかなと思います。25位ステラですね。まあ、ステラも、まあ、XRP の弟分なんで、まあ、僕はね結構オワコンなコインだと思うんですけど、まあ、バブルね何回か迎えても市場最高値全然更新しそうな感じじゃないし、まあ、0.13 ドルで、まあ、大底がまあ 0.07 ドルとかですね。まあ、XRP に大体連動してくるので、
まあ、とりあえず 0.1 ドルの直近の、安値、まあ、そこぐらいまでと、まあ、そこより下にぶち抜くのであれば、まあ、0.07 ドルぐらいまでは落ちそうだなと思います。はい、時価総額26位のレオトークンですね、まあ、これは全然ダメです。本当に全然今年も上がってないし、まあ、3.3 ドルぐらいが大底で、まあ、上げても4ドルぐらいでしたと、 4.2 ドルとかね、まあ、それぐらいなんで、まあ、3ドル台にまた戻されるんじゃないかなと思います。で、27ドルがニアですね。ニアも、まあ、今年結構上げてたんですが、最近ちょっと存在感薄くなりましたよね。なんかステーブルコインが発行できるっていう機能自体があんまり注目されてないっていうか、うん、まあ1ドルから 4.5 ドルぐらいまでは上昇したので、まあ、ビットコインの上昇率よりはまあ高いっていう状態なんですけど、まあ逆にちょっとねスパンと上にね短期的に上げてきたおかげで移動平均線乖離してますので、まあ、今 4.6 ドルからまあ 3.5 ドルまでまあ一旦下落してる状態なんですけど、まあ、移動平均線ね、100MA が 1.7 ドルとか、まあ、もうすぐ2ドルとかなんですけど、それぐらいまで、2ドルぐらいまでは下落想定した方がいいかなと思います。じゃあ、OKB ですね。OKX の、取引所のトークンなんですけど、OKB は、まあ、あんまりこれもね、そんなに大きな動きしてないですね。今54ドルです。高値圏で、まあ、ちょっと揉み合ってる状態で、ただね、今年っていうか去年かなり上げたんですね、 OKB ってね、うん、直近、まあ、23年の大底が、まあ、38ドルとか、まあ、それぐらいなんですけど、まあ、下にちょっとこうねトレンドラインみたいなの引けるので、まあ、下手したらこの辺、まあ、40ドルとかまで落ちる可能性はあるかなと思います。あ、ごめんなさい、飛ばしましたね。28位にはオプティミスムですね。オプティミスムは、まあ、レイヤー2の中でも、まあ、結構、まあ、預け入れのね、総量が多いコインなんですけど、1ドルから今年4ドルまで上げました。で、今 3.6 ドルです。で、スパンと上げてるので、これもね、結構下落強くなると思うんですね。で、落っこちると、まあ、やっぱりこの紫の平行チャンネルの、まあ、下限の 1.5 ドルとか、まあ、1.5 から2ドルぐらいの間まで、まあ、落っこちちゃうんじゃないかなと思います。じゃ最後ね、イーサリアムクラシック。でこれも本当にね、存在意義がよくわからない、トークンなんですけど、うん、まあ今年もね、大底が12ドルで、まあ高値が24ドル、だから2倍ぐらいしか上げてないんですけど、まあまだちょっと上昇弱いので、まあまた大きな下落来たらね、大底圏、まあ12ドルから、まあ、15ドルぐらいまでの間に、まあ、落っこちそうだなと思います。はい、という感じで今日ね、時価総額、まあ、30位以内のコインをね、暴落したらここまで落ちるみたいなところをちょっと想定してみたので、まあ、それを買い場として捉えて、この辺で買ってみようかなという参考になれば幸いです。今日の動画が役に立ったという方はチャンネル登録と動画のグッドボタンお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。藤原でした。仮想通貨投資なら大人気の取引所バイビットがおすすめ。200種類以上の現物取引とレバレッジ取引が可能で、期間限定で仮想通貨がもらえる入金キャンペーンもやってるよ。手数料が安くなる招待コードがついたリンクはコメント欄の一番上と動画の説明欄にあるよ。また藤原の YouTube メンバーシップなら毎週限定のコラムや動画が見れたり、毎月質問に必ず答える質疑応答動画が見れるよ。メンバーぜひ入ってみてね。